ワイトモはここです。ワイトモに着きました。ツジボタルが生息する鍾乳洞の入り口です。ツジボタルの幼虫は鍾乳洞の天井に生息し、このように蜘蛛の糸のようなものを垂らし、蛾などの昆虫を捕まえて餌にします。一部ライトアップされていますが、これがツチボタルの光です。ツチボタルの光に蛾などが集まってくるのです。このようなボートで鍾乳洞内を回りました。